しゃぶしゃぶ温野菜は鮮度にこだわる。プロ厳選のお肉を毎日お店でカット。野菜は新鮮な国産のものを。それを極み出して贅沢に。美味しい。今だけのカモしゃぶも。しゃぶしゃぶ温野菜。はい、ということで、今日はいろいろと体験させていただけるということで。はい、私は温野菜のこだわりのカット。白菜と人参の方を松本さんの方にレクチャーさせていただければと思います。わかりました、はい。ありがとうございます。はい、じゃあカンペ通り私はキャベツの千切りをさせていただきたいと思います。私実は先ほどもお話ししたんですけど、ちょっと調理師免許の方を持っているので。うわ、でもちょっと久しぶりですね。いつもの感じでいいのかな？いつもの感じで失礼します。いきます。すごい細いですね。いや、緊張するわ。大丈夫でしょうか。こんな感じです。はい、では、はい、しゃぶしゃぶ温野菜さんでやってるカットの切り方がなんかちょっと特徴的なんですよね。そうですね。はい。まず、ここでしたっけ。そうですね。葉っぱの部分と芯の部分にまず半分にカットしていただいて、葉っぱの部分は、大体一口サイズぐらい。そしたら3等分にしましょうか、これは。はい、3等分。3等分ぐらいですかね。はい。それで、一口。そうですね。はい。はい。これ、やっぱ、でも盛り付けもやっぱ違いますね。すいません。思います。とんでもないです。半分に切っていただいて、そぎ切りです。はい。習った。中華料理の時に習った。どうでもいい情報でした。すいません。失礼しました。これでもすごい、一番忙しい時とか、何玉ぐらいやるんですかね？一日。すごく忙しいところは、2玉とか3玉ぐらい。毎日これを。そうですね。やる店舗もあります、はい。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて、人参ですね。これ気になってました。気になってました。こちら見たことありますか？ないです。つま切りくんって言うんですけど。つま切りくん、はい、つま切りくんです。でぜひやってみてください、はい、この芯の部分を、ね、この丸に、はい、ここに差し込んで、でこのレバーでしっかりと押さえつけていただいて、このレバーを押しながらこれを回します。はい、行きます。はい、あ、そういうことか。そういうことですね、はい、ずっと押し、あ、そうなんです。あ、これ難しい。意外とちょっと力加減が、あー、これはね、あ、これは、いやー、これやった人しか分かんないな。これずっと常に短くなっていくから、徐々にこうやって動かしていかないといけないんですけど、バネになってるから、この反発が。わー、でも、楽しい。でも綺麗ですよね、どんどんこう、ひらひら。ほんと、はい、あ、すごいすごい。すごーい。あらら。あららら、あららららら、すごいことになっちゃったけども、すごい、できました。楽しい。ありがとうございます。すごい楽しかったです。しゃぶしゃぶ温野菜の CM ですか？です。すっごい嬉しかったです。私も実際に行かせていただいてますし、うちの事務所のスタッフから聞いたんですけど、そのスタッフも大好きだったんで、2人でハイタッチしました。やったねとか言って。はい、秋編冬編と2つ種類を食べさせていただいたんですけども、秋編の方がその極み出しに豚バラ肉でこう食べたんですけど、私が普段しゃぶしゃぶ温野菜さんに行った時に食べるものなんですよ。
なので監督にも普段通りなんか普段よく言ってる感じでやっぱり美味しいねっていう感じでお願いしますって本当にその通りでやってたんでなんか、うん、自然とできたんじゃないかなっていう感じはします。で冬編は私ちょっと実はすき焼きは初めてだったので驚きました。めちゃくちゃ美味しいです。作法？なんだろう。私、この、シャラネギが大好きで、でもシャラネギって、私はそんなに、あまり火を入れすぎたくないんですよ。なので、ちょっとお肉を入れる、最初にこう、白菜とか入れて、で、最後に、シャラネギ入れて、しゃぶしゃぶしてすぐ巻いて食べるみたいな。でも しっかり火が通ってもトロンとして美味しいんですけど、ちょっとネギはね最後の方に入れるっていうのは私のこだわりかもしれないです。ネギもですし、豆苗も美味しいし、ね、このやっぱレタスも実はなんかこうさっぱりといただけるのでいくらでもいけちゃうんですよね。お肉は私、やっぱ一番は豚肉が好きかな。甘みがすごくね、あるんですよ。とっても美味しいです。やっぱりこれ、三代目、極み出しです。私結構、こう気に入っちゃったらずっと同じものをずっと食べたい人なんですよ。なんですけど、ちょっとね、これにね、ハマりつつあります。それくらい私は、ちょっと、感動しました。ないですよ。何ですか？美を極める難しいですね。なんだろう。なんかでも気をつけていることとかは、なるべくなんかこうお水をいっぱい飲むとか、なんか朝お白湯を飲むとか、そういうできることからなんか日々の積み重ねだろうなって思ったりもするので、もちろん口の中に入れるそういうなんか食材とかもそうですけど。そういうものも、こう、こだわっていけたら、こう、美っていうものを、こう、自分の中で、こう、体の中から美しくじゃないですけど、そういうなんかモチベーションにも上がるのかなっていうふうに思ってます。はい、本当です。もともとそうですね、私が上京してから、一つ目のアルバイト先がうなぎ屋さんで、で、まあ、その時に私調理師免許を持ってるので、最初はホールでこうお客様に出してたんですけども、ちょっとテレビに出るようになってからもそのバイトをしてたので、ちょっと顔がバレちゃう時があったんですよ。でその時にキッチンだったらそのお客様の目に触れないからっていうのでキッチンに入った時に、実は調理師免許持ってるんですってことを言ったら、ご飯にこうタレをかけるのからスタートして、じゃあちょっとうざく作ってよみたいな、でじゃあきゅうりやったらできるねみたいなじゃあ今度うまき巻いてよって言って、あ巻けるねみたいな感じでどんどんステップアップしていって、でいろいろなものをさせていただいてたんですね。なんかそういう経験もあったりして、飲食店の方が私は向いてるなっていうのもありますし、学生時代からずっと私アルバイトは飲食店しかしたことがなかったので、おのずとどこかでバイトするイコールどっか飲食店がいいなっていうのがあります。両方ずるいですか？
両方でお願いします。よろしくお願いします。松本さん入られます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。どうも。しゃぶしゃぶ温野菜。いただきます。よーい。年末年始はしゃぶしゃぶ。大丈夫です。それぐらいが今のこのなんか笑ってる感じすごく素敵ですね。よーい。どうぞ。しゃぶしゃぶ温野菜。はい、ます。はい、ありがとうございます。少々お待ちください。お願いします。少々お待ちください。お待ちにさせていただきます。じゃあ、マスター、お待ちください。お願いします。なってます。はい、お願いします。では、お願いします。スタート。おいしいね。コメントだけ取っていきたいんですけど、ちょっとエアーでいきますね。口の中なくなった状態で同じ感じで、はい、カット今ちょっと行きさせてください。よーい、どうぞ。おいしいね。おいしそう。撮影は以上になります。ありがとうございます。ありがとうございます。この場所の人たちがいます。